上智大学教授、政治学者、立憲デモクラシーの会呼びかけ人の中野浩一先生にお話をいただきます。皆さんこんにちは。本当に大勢の方がお一人お一人お顔を伺ってて、また本当に、若い人、そうでもない人、いろんな方がいらっしゃるなというふうに思います。新年早々本当にお疲れ様です。私も実は自分の番を下でずっと待っていながら、いろんな方のお話を伺っていて、まさか新年をこんなふうに過ごすことになるとは去年は思わなかったなと思いながら、いろんなことを考えてました。高田健さんのお話を聞いてるあたりで自分の言いたいことが言われちゃった感じがして、実は結構困ってます。で、本当にいろんな方がいろんないい話をされていたので、しょうがないからろくでもない話をしようかと思って今マイクを握っています。私は去年1年間皆さんと一緒に行動を共にして、そして、市民連合という形で私たちの運動をつなげていく形が新しくできた、そのことについては非常に誇らしく嬉しく思っています。一緒に戦ってきたといったって、もともと我々は学生であったり、ママであったり、学者であったり、労働者であったり、平和運動に長年携わってきた人だったりとか、それぞれみんな違う背景で違う人生を送ってきて一緒にやってきたわけです。共闘っていうのは簡単に聞こえますが、実際にはそんな簡単な話ではない。みんなでお互いを尊重しながら、違うところは違う、ただ一緒でできること、一緒に問題として取り組まなくてはいけないことに集中をして、手をつないでいく、そういうことっていうのができるようになってきた。そういう意味では私は市民社会の側ではもう底を打ったというふうに思っています。それが去年起きたこと。これまでずっと右翼政治家がどんどんでかい顔をしていく、そして社会の中でヘイトだとか差別だとか、とんでもないことが当たり前になってくる、そういう中で我々も引きずられてきたけれども、社会はもう底を打った。私たちこうやって一人一人が立ち上がって、一緒に手を携えてお互いを尊重するような社会を作っていこう、そして何よりも人の尊厳、個人の尊厳をないがしろにする、踏みにじってしまうということであれば、それは戦争が最たるもの。日本においてそういうことを実現しようとすると、立憲主義と民主主義まで一緒に潰されてしまう、そういう危機的な事態を目の当たりにして、私たちは自分の頭で考えて、自分の足でこうやってたびたび足を運んで抗議の意思を示すようになってきたわけです。もう我々は引きずられてはいかない、そういう状況ができたというふうに思っています。この運動は大きくなっていくばかりで、これが尻すぼみになるようなことはありえない、私はそう確信しています。しかしながら、ここからがろくでもないところなんですが、新年になってもまだ野党共闘の枠組みができていない。あんたたち何やってるんだって思いますよね。私は政治学者ですけれども、政治の素人、そういう人間が今の状況において何をしなくてはいけないか分かっていて、勝利を捨てて大道につく、他者性を認めながら、お互い違うところを認めながら、尊重し合いながら、一緒に手を結んで個人の尊厳、それを守る戦いにできているのに、野党は一体何をやっているんだと、政党政治家、それがあなたたちの仕事じゃないのかと、きれい事はもうたくさんだから、ちゃんと話し合うところは話し合って一緒に前に向かっていく、そういうことをしなくてはいけないんだと思うんです。このまんまいくと、正直自公政権がさらに議席を伸ばして、場合によっては衆議院までまた解散をして、信任を得たというふうに嘘吹いて、独裁的な政治が、日本で当たり前になっていく、そういう年にこのままでいくとなってしまうと思うんです。おそらく皆さんの多くはそういう危機感を持ってここに今おいでになっているんだというふうに思います。じゃあどうしましょう。一つには、私たちがさらに広がっていく、それ以外にないんだと思うんですね。私たちがこうして一人一人が考えて、今までデモに参加したことがないような人まで来るようになった、若者、高校生や大学生、若いサラリーマンの人だったり、あるいはママだったりとか、いろんな人たちが
声を上げるようになった。それは私たちが主権者だから。で、振り返ってみると随分怒ってきたけれども、国会前でいろんな方にお会いして、私は多くの笑顔にもあったというふうに思っています。自分で声を上げられるようになった、そういう仲間が他にいることが分かった、それによって得た喜びも大きかったと思うんですね。そういう喜びがあったからこそ運動が大きくなっていった。これからさらに広げなくてはいけないんだと思うんです。ともすると、私たちは自分たちの思っていることだって、立憲主義壊すなとか民主主義壊すなとか平和を守れとか当たり前のことじゃないですか。あんまり当たり前のことだから、どうもそれが分かってないっていうことになってくると怒ってしまう。自分のメッセージが正しいっていうことを確信している、それ自体は悪いことではないんだけれども、その結果どうも強情主義的、ドグマチック、なんだか怒ってる怖い人たち、自分が正しいと思っている偉そうな人たち、そういうふうに思われちゃうのもまた事実だと思うんですよね。おそらくこのお正月、久しぶりに友達に会ったり、あるいは年老いた親に会ったり、あるいは親戚に会ったりして、意外と、あ、なんだこんな人も一緒に、心配してたのかっていうケースもあれば、意外と全く危機感がないんだなってげんなりした、そんなケースもあったんじゃないかと思うんです。そういう場合どうやってつなげていくか、それに私たち一人一人がこの新しい年、さらなる決意を持って取り組んでいくほかないんだと思うんですね。どうやったら無関心な人、なんだかおかしいなと思ってるけれども目を背けていた人、そういう人たちに向けてどうやって分かってもらえるのか、どうやって伝えるのか、これは私たち一人一人に課された大きな大きな課題だというふうに思っています。私は長年学生に自分の講義を聞いてもらうことに苦労してきました。なかなか難しいんですよね。で、それはやっぱりこっちが伝えたいことばっかり言ってるだけではダメだ、それだけは分かってきました。やっぱり学生の顔、一人一人の顔を見て、眠そうな顔をしている子がいたら眠そうな顔であることを受け止めて、どうやったら興味を持ってもらえるか、会話をするような気持ちで講義をするように心がけています。そういうことを我々はやっていかなきゃいけないんじゃないかなというふうにも思っています。相手、伝えたい相手のことを本当に見つめて、その人の気持ち、それを分かって、それで話しかけているのか、正しいと思っている自分のメッセージを言いさえすればいいと思っていないか、そのことを自問自答しながら、悩みながら今年1年一緒に歩んでいきましょう。もう一つ、政治家政党に対してです。これはもうもっと簡単な話です。年の初めからお尻の話をしたい気はしませんが、お尻です。お尻を叩く、お尻を押す、彼らのお尻を叩く以外にないというふうに思っています。あのだらしない政治家たちが、まだ残ってたら申し訳ないんですけど、あのだらしない政治家たちがこの夏、あれだけ頑張った、それは私たちがお尻を叩いたから。私たちがお尻を叩かなかったらあんなにやってませんよ。その後なんかお尻を叩く勢いがなくなったかと思って、すっかりどっか行っちゃってるような人たちもたくさんいますから、やっぱりもうお尻を叩き続ける、お尻を押す、それを続けるしかないんだと思うんですね。野党は共闘しろと、当たり前のことじゃないですか。違憲立法を廃止させる、違憲の閣議決定を撤回させる、個人の尊厳を守るような政治を実現させる、そのことをするためには野党が力を合わせて、しかもそれは大前提で、もっと言うと野党が説得的な形で共闘しなければ、とてもじゃないけどうまくいくわけないわけです。野合だって言いますが、野合なわけがないじゃないですか。自民党や公明党なんか散々茶番の談合をやってるわけですよね。集団的自衛権反対だって言ってたら、公明党が限定的ならいいよって、ちょびっとだけ憲法違反していって、つじつまが合うわけないじゃないですか。そしてその今度は軽減税率、それをどこまでやるかっていうようなことがさも一大事であるかのようにして、事実上は増税なわけですよね。そういう茶番をやってきてるわけです。だから野望だっていうふうに言われたら、そんなことはないということをただ単に当たり前に反論していけばいいだけの話だと思うんです。
いずれにしても野党の政治家たち、彼らに電話をするとか話しかけるとか、機会があって捕まえて声をかけて、とにかく共闘しろと、そうすれば私たちはもっとあなたたちのことをしてあげるということを根気強く機会があるごとに伝えていってください。私たちは私たちで市民連合としてできることを頑張ります。しかし選挙が行われるのは新宿西口ではありません、国会前ではありません。皆さんそれぞれが住んでいるその町で選挙が行われるわけです。そこであなたたちの国会議員候補者に向かって話しかけてください。私たちは見ているんだと、私たちはあなたたちを国会に押し上げてあげるつもりがあると、しかしそのためにはその気概を見せろと、手を結ぶことをしろということを伝えていってください。今年いい年になるか悪い年になるか、それは私たちの手にかかっていると思います。まだまだ可能だと思います。これからここから一緒に頑張りましょう。ありがとうございます。中野浩一先生には敷布団と掛け布団の話、皆さんも記憶に新しいと思います。私たちも市民運動、長年やってきた市民運動は敷布団だ、その上に掛け布団があって初めて暖かくなる、その敷布団としての戦いもしっかり進めながら、トンたたきじゃありませんけれども、しっかりと野党のお尻、そして議員さんのお尻を叩いて頑張っていきましょう。中野さん頑張っていきましょう。ありがとうございました。